はい、もちもち TV のもちです。全国のローソンでまたちょっと気になるものが発売されたので、早速すぐに行って買ってきました。それがこちらです。ドラゴンクエストライバルズマグネットシートということで、もうちょっと画面に入りきらない感じになってるんですけど、この右の2つは僕持ってるんですけど、こんな感じですね。この12種類のマグネットシートがローソンから発売されました。まあ8月21日に発売だったんで、まあすぐ全種類あるかなと思って、すぐローソンに行ったんですけど、1店舗目に行ったローソンには全然1個も置いてなくて、ドラゴンクエストのくじを買ったローソンでも1個も置いてなかったんで、ちょっと不安な気持ちになったんですけど、でも次に行ったローソンに、まあ全種類置いてありましたね。それを大人買いしてきました。どうですかこれ。この12個全部揃うと結構大迫力な感じですよね。全部並べるとこんな感じですね。左から紹介していきたいと思います。こちらがキングスライム、踊る宝石、はぐれメタル、エンゼルスライム、ゴーレム、ドラキーで下に行ってゴールデンスライム、スライム、大木槌、ホイミスライム、モーモン、ゴーストですね。はい、この12種類ということで、もうみんなどれも可愛い感じですね。まあ、僕どれも結構好きなモンスターばっかなんですけど、その中であえて好きな、この中であえて好きなベスト3を発表したいと思います。はい、第3位ははぐれメタルですね。まあ、はぐれメタルは、まあ、ドラクエ5とかで、まあ、ひたすらはぐれメタルを仲間にしたくて何匹も倒したのを覚えてますね。でも全然仲間にならなくて、もうほんと大変でしたね。ちょっと憎らしい感じもするんですけど、でもまたそれが可愛らしい感じもして、まあ、経験値も高いし、まあ、レアな感じもするので、まあ、第3位ですね。はい、第2位はスライムですね。まあドラクエのモンスターといったら、まあ、一番有名なのはスライムじゃないでしょうか。まあ、スライムはもうずっと昔からいて、もう愛着があるというか、もうペットみたいな感じですね。もうスライムなしでは生きていけないみたいな感じですね。まあ、僕の動画でも一回なんかスライムの加湿器を作ったことがあったんですけど、まあ、それぐらいスライムが好きってことですね。はい、そして第1位はホイミスライムですね。まあ、ホイミスライムは本当に好きで、まあ、回復してくれる、あのドラクエ4の時に、まあ、ライアンのパートナーとして出てきて、あのホイミスライムがまあ可愛いなと思いながら使ってて、でドラクエ10でもホイミスライムが結構好きで、結構育てた記憶があります。まあ何にしても回復系のモンスターということで、なんか回復イコール癒しみたいな、そういう癒しを与えてくれる感じが大好きですね。まあ結局1位から3位まで全部スライム系なので、まあスライム系が好きってことなのかもしれませんね。まあ全部結構好きなんですけどね。このドラキーも可愛らしいなって思うし、まあこのゴーストのこのやんちゃな感じも好きだし、まあこのオードロ宝石もメルカリで売ったら、まあ8月21日からまあ全国のローソンで扱ってると思うんですけど、まああるローソンとないローソンがあると思うんですけど、まあこのほうじ茶とこのジャスミンティーについてるんで、皆さんもぜひよかったら買ってみてください。はい、以上もちもち TV でした。